はい、じゃあまずヒンズースクワットをやります。ヒンズースクワットというのはいわゆる、自重トレーニング、ボディウェイトトレーニングのスクワットとは実は違うのです。ヒンズーという名前がついているようにこれは呼吸と動作、ね、ですから、いわゆる自重トレーニング、ウェイトトレーニングの、スクワットというのは降りるとき吸って、そして上げるとき吐く、これがまあ基本になっていると思うんですけれども、ヒンズースクワットでは降りるとき、体に溜まった空気を抜くようなつもりイメージで全部息を吐いて脱力します。そしてまた再び息を吸うことによって膨らむ、ね、吐いて吸って、吐いて吸って、吐いて吸って、これがヒンズースクワットになります。吐いて吸って、吐いて鼻から吸って、で吐いて吸って。続きましてヒンドゥープッシュアップ。ヒンドゥープッシュアップは、足を開いても、閉じても、OK です。閉じた方が、負荷がちょっときつくなります。まあ、おなじみなのはレスラーがやってるこのちょっと開いた感じがおなじみかと思います。まず、腕の力で後ろに後方にプッシュします。その時にかかとがついて、ふくらはぎやアキレス腱、膝の裏が伸びるようにしっかりストレッチします。おへそを見て肘から下げてきて腕立ての体勢になって天井を向けます。それを繰り返します。横から見せます。必ずプッシュして、このかかとがついてふくらはぎアキレス腱、膝の裏がしっかり伸びるストレッチ、そしてへそを見ます。そして肘から入って沈めてきて前にスライドしてきて、で天井を見ます。よいしょ、閉じても同様です。しっかりストレッチして